遠見の頭へ登っていきます。遠見の頭から300メートルぐらい下ります。これ帰り登るのか、すごいな。前掛山分岐点です。13時登山道の分岐点です。よいしょ。分岐点。14時7分、計算完了です。今から温泉入ります。16時20分のバスまで時間があるので、マウンテンリゾートの方にちょっと足を伸ばします。そっちの方がバスいい席座れるんで。